カザトです。はい、ムーンです。あ、この間の、まあ、教えてカザトさんに近いかな。あ、ちょっと、はいはい、またちょっと気になるというか、聞いてみたいなみたいな、はいはい、黒田さん、黒田兵衛、はい、はい、片目がね、はいはい、されてるあの人が、まあ俺の前だと結構キンキンに出てきた印象なんだけどさ。そうか、そうなんのか。そうだね、うん、そもそもあの人って警察の中でどの立ち位置って変か、階級かな、うん、まあ警視ですね。あ、警視になる、うん、ああなるほど。だからそこら辺のいわゆる警察の方々の階級というか、その上下関係じゃないけどみたいなのをちょっと改めて聞いときたいなと思って。あ、だからそこら辺なんか現実の警察と基本はやっぱ一リンクというか、そうですね、基づいてますね。一番上の方が警視総監、そうですね、っていうことですよね、はい、全部説明した方がよろしいですか。あ、まあだからその登場人物というかさ、まあこの人は警視総監でとかさ、はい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 、じゃあ、子供たちも一緒にお勉強しましょうということで。お勉強タイム。警察もね。まあ、一番上は今言ったね、ムーンさんが言った、警視総監。警視総監、うん。これね、警視総監は、うん、コナン君のその話の中で、一回も出てこないんですよ。あ、一回も出てきてないの？出てきてないです。その映画だけじゃなくて。はい、原作にも出てきてないです。ただ、うん、映画をずっと全部見たね、はい、ムーンさんは、実はこの警視総監というワードを映画の中で聞いてるんですね、うん、これね10本目の映画で出てくるんです。探偵たちのレクイエム、はい、ある人物が登場するんです、探偵たちのレクイエム。あ、なんだっけ、白馬、そうです、白馬探る、はい、マジックカイトのキャラクターなんですけども、はい、カイトキッドのライバルですね、はい、彼のお父さんが警視総監なんです。あー、なるほど、はい、白馬警視総監なんですね。なるほど、うん、で彼というかその白馬警視総監はコナンの話には出てこないんですよ。ほう、ただ一応マジックカイトには出てきます。あ、そうなんだ。そうなんです、うん、だから一応警視総監という役は一応存在はしてるんですけど、はい、今のところそのコナンという世界の中ではその姿は出ていない。まだ出てない、うん、息子は出てるんですけど、でまあその下がね、うん、階級的に言うと警視官、警視官になるんです、はいはい、これねそこに当てはまるのは、服部くんのお父さんです。あー。服部平蔵。はいはいはい。こわもてのね。大阪府警の。はい、そうですそうです。あの人は警視官なんですよ。なるほど。うん、で、その下が、警視庁。警視庁になるんですね。で、これはね、和葉ちゃんのお父さんが警視庁なんですよ。あ、そうなんだ。遠山銀次郎。あー。で、カップルのお父さんは、二人ともやばいっす。そもそもあれなの、遠山金次郎ってカズハのお父さんなんだ。そうですよ。あ、そうなんだ。俺ちょっと勘違いしてた。遠山カズハですからね。あー、そうなんだ。そうですよ。お父さん同士が、同僚ですよ。はぁ、あ、はぁ、あ。だからまあ、その、娘、息子がいい感じっていうのは、二人とも知らないっていうね。よくあるパターンですよ。なるほど。知らないんだね。よくあるパターンですよ。で、いや、でもね、銀次郎さん、その、カズハちゃんのお父さんは、うん、その、平蔵さんに、はい、うちの娘もね、いい歳だから、はいはい、お宅の平次君とね、なんかそういうことがあったらいいね、みたいな、あ、そういうノリなんだけど、ノリなんだ。まあ、ね、平蔵のあのキャラですから、はいはい、知らねえよ、みたいな。あいつのことはどうでもいい、みたいな感じなんですよね、若干。うん、はいはい。その下がね、警視正。警視正。うん、はあはあ。これはね、ムーンさんがわかるのでいくと、漆黒のチェイサーで。漆黒のチェイサー。松本清永というね、アイリッシュが化けてた。あ、キャラクターです。なるほど、コナンの原作ではもう相当昔からいるキャラなんだけども、はいはい、あの人は今警視正なんですね。なるほど、であとねもう一個ね、これは原作読んでないと分かんないんですけど、あ、佐藤警部補って言いますよね、はい、高木さんの彼女ですけども、あの人のねお父さんがいたんですよ昔。でそれは亡くなってしまってるんですよ。あ、殉職とか。そうです。で一応その人警視正という役職だった。サラブレッド。サラブレッドですね。まあ父親の後を継いで自分も刑事になったという、もう正義感の塊でございます。すごい。美和子は、はい、美和子はそういう女なんです。はい、でまあその下が警視ですね。黒田さんがいる警視になるんですけど、はいはいはい、でその下はもういつもの面々です。警部、警部補、巡査部長、巡査と。
警部、警部補、巡査部長、巡査。そうですね。だから警部は目暮警部がいますし、はいはい、白鳥警部がいますよね。はいはい、あと、綾野浩二警部もいますし。あ、白鳥はもう警部になってるんですか？そうです。一番最初で警部補だったんですよ。そうだよ、ね。なんかその、完全に目暮警部の部下みたいな。そうです、そうです、そうです。感じだったけど、もう今、じゃあ、立場上は一緒なんだ。そうです。立場上、要は役職は一緒だけど、先輩なんで、はいはい、目暮警部にはちゃんと敬語を使うし、みたいな。なんかありますよね、そういうの。はいはい、会社とかでもあるじゃないですか、はいはい、年齢上の同じ役職の係長みたいな、はいはいはい、そういう感じです。なるほどなるほど、うんうん、でまあ警部補は佐藤さんが、はい、有名なところかな。で巡査部長は、まあ、高木さんがいてみたいな、はいはい、うん、って感じなんだけど、で警部っていう役職で目暮警部と白鳥警部って言ったんだけど、はい、各県警でね、それこそ漆黒のチェイサーでいっぱい出てきたと思うんだけど、はいはい、 あ、 ね、あそこに出てきたメンツっていうのはほぼ警部なんですよ、全員。なるほどなるほど、うん、だから大和勘助とかね、あと横溝兄弟とかね、ああはいはい、はい、うん、あとはヘッポコ山村美沙夫とかね、あ、あの人なんかは警部なんですよね。漆黒のチェイサーの話って要はその各県に事件がね、はい、こうまたがって起きたから、はい、召集されるっていう内容じゃないですか。はい。まあ、合同捜査みたいな。合同捜査みたいな。はい、なので、要は、なんつうの、役職がついてる上の階級の人たちが集められたんですよ。なるほど。だからみんなあそこにいるやつは警部なんですよ。なるほど、なるほど。だから山村美沙夫が、漆黒のチェイサーの、レビュー会の時に僕喋ったんですけど、はい、あそこにいる理由としては、警部でないとあの場所にいないので、映画で警部に昇進したんですよ。なるほど、なるほど。これは裏設定なんだ。なるほど、うん。警部でないとあのキャラを出すことができないので。警部とかだったら、なんで君いんのみたいな雰囲気になるってこと、はい、なりますね。あの映画はね、実はちょっとそこは無理をして、作っているところがあります。うん。で、まあ、もう一個話しておくと、ね、警察で人気なキャラで言ったらね、安室さん。安室さん、はい。うん、公安警察ですよね。うん、そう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 。これもね、説明がものすごく難しいんで、まあ、だいぶざっくり、はしょりますけども、はい、まず、警視庁がありますよね。で、警視庁ってね、要は、その、東京都内を管轄してるわけですよ。はいはいはい、で、各都道府県の県警がいますよね。はい、で、その上、があります。警視庁の上がある。まあ、上というか、なんて言うんでしょうか。学校があって、教育委員会があるみたいな、はいはい、イメージを持ってもらえばいいんですけど、警察庁というのがあるんです。はい。はい。で、その警察庁に、いろんな局があるんです。はい。例えば、刑事局とかね。はいはい。情報通信局とか。はい。で、その中に警備局っていう局があるんです。はい。そこの警備局の警備企画課に古谷玲はいるんです。はい。はい。ね、まずこれを覚えておいてください。はい、で、なんでこの話をしてるかというと、うん、風見優也、うん、安室さんにいつもくっついてってる、はいはいはい、純国で初登場した、はい、風見さん。メガネのね。うん、そうです、そうです。はい、ね、ハロウィンの花嫁でも大活躍でした。大活躍しました。あの人と安室さんは、話だけ、映画だけ見てたり、漫画だけ読んでる人だと、要は公安の同じチームの先輩後輩みたいな、見え方をするじゃないですか。うん、見え方してます。実は違う部署なんです、あの二人。なるほど。はい。風見優也は、警視庁の人間なんです。警察庁ではないんです。はー、なるほど、はい。警視庁に公安部という部があるんです。なるほど。はい。そこの人間なんです。はい。はい。まあ、直属の先輩にはならないんです、実は。うん。まあ、縦で割った時に、うん、上には安室はいるんだけど、はいはいはい、うん。同じ部署内の先輩ではないんですよね。はいはい、はい、うん。で、その警視庁の中に、いろんなその部があるんです。警備部だったり、刑事部だったりね。はいはい、それから交通部、由美さんとかさ、うん。はいはい、宮本由美さんとか、はいはい、あとは千葉刑事の彼女のね、苗子ちゃんとかがいるような、部があったりとか。警備部っていうのがあって、はあ、警備部に、要は爆弾処理班とかさ、そういうのがあるんで、はい、松田陣平とかがいたりとか、はい、で、もちろん刑事部には、めぐれたちがね、さっき説明した、はい、めぐれたちがいるっていう。はい、だって、風見さんと、安室さんっていうのは実は同じ、こう、フロアのデスクには座ってないっていう。なるほど。これ結構ね、みんな知らないというか、うん。同じ公安としてこう動いてるシーンが多いから、う、ね、うん、なんか直のね、あれ同じチームの中でなんかそんな感じが、皆さんあるかなと思うんですけど、実はちょっと違う。
だから僕結構ね、僕もあの、風見さんが最初出てきた時に、いろいろ調べたんだけど、正直未だに 100% は理解はしてないんだけど、はあはあ、まあそんなぐらいの感覚を持っといてもらえれば、まあ結構難しいですよね、警察組織って。そうだね、うん。でもやっぱコナンはね、ちゃんとそのリアルに基づいて、はいはいはい、作ってるので、うん。で、もっと広げていくとさ、FBI も出てくるし、まあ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 、ね、CIA、MI6 で出てくるじゃない。うん、だから、僕も、やっぱね、勉強中です。いろいろ。誰もがね、警察官は憧れると思うんだけど、実はいろんな部署があるので、自分の好きなキャラがどこに所属してるのかっていうのだけ覚えておくと面白いかな。はいはい。はいはい。どうでしょう、こんな説明でよろしいでしょうか。いや、もう、だいぶ、うん、どん時だったけどね、その、風見さんが、うん、これはもう公安が引き取るから、みたいな。って言った時は、めぐれ警部とかじゃあもう、あ、じゃあ渡します、みたいな感じになるってことか。ね、そこら辺の温度感も僕は全部知ってるわけではないんですけど、うん、やっぱりその公安部っていう方が力を持ってるんですよね。うん、あの描き方だとそういう風には見えるよね。うん、まあまあ、ただその殉国とかでね、そういうシーンがあったと思うんだけど、はい、まあ多分それで合ってるんだと思いますよ。なるほどね、うん。ごめんなさい、違ってたらね、こんなことを公共の電波で言ってしまって、違ってたら大変申し訳ないんだけど、映画とかね、原作を見る限りでは、はい、そういう流れになってますんで。うん、あ、でも確かにそうやって質問されるとね、もっと勉強しなきゃと思いますね。まあ、ね、まあ、また私で分かることであったら聞いてください。これなんだっけみたいな、聞いたなみたいなのがあったら、はい、教えて。カザドットさん、はい、ちょっと噛んじゃいましたけど、はい、一番噛んじゃいけないところ噛みましたね。、はい、教えてカザトさんです、はい、教えてカザトさんね、はい、これちょっとシリーズ化していこうかなと思ってるんで、はい、はい、まあ僕が分かんなくてもね、コメントしていただいて、はい、分かってる人に答えていただくっていう、本当ね、コメントのね、方たちも、いろんなやっぱり情報知ってますから。いや、すごいよね。僕もいつも勉強してます、そういう人たちのね、コメントで。危機としてコメント返してるもんね。そうですね。はい、楽しくてしょうがないね。はい。なんかね、実はこうだよとかね、はいはい、ここが間違ってるよ、カザトさんっていう感じで、はい、コメントしていただいてもいいので、はい、皆さんどうぞ、レスポンスください。はい。またね、高評価なんかね、いただければ。よろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。では次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。